はい、どうも。妖怪チュプニプニ。今回もやっていきます。はい、12日目、250ポイントゲット。はい、今回はね、復刻来ましたね。噂によると、ブルームーンとティーダインのね、復刻があるっていうことなんですが、今回はね、マタロウティーダインのね、復刻です。ZZ ランクで今回だけなんだよね。必殺が全ての妖怪プニを消してボーナス玉2個でっけえのを作るっていう感じで、スキルはフィーバーになった時自分の技ゲージがたまる。そうなんだ。はい、まあちょっと今はね、技レベルも上げられないんで、なんかどんなもんだって感じもあるけどね。1日だけの復刻になりますね。明日がそしたらブルームーンなのかな。必殺技は同じだよね。うん、まあ俺この復刻の方がいい。2体復刻よりも1体ずつの方が当てやすくていいかなと思います。アースマンのちょっと確率が高いのが若干気になりますが、 0.8% か。じゃあ超アップじゃないんだな。出現率アップになるんだな。 1% は欲しいよねっていう感じで、ちょっと意地悪だなっていう感じはしますね。うーん、 Z が 0.266 ですかね。はい、やっちゃう。ちょっとね、持ってないアカウントだけ10連ずつだけやりたいかなと思います。一応ね、特攻的にはニューってなってるから変更があって、そういえば今回特大特攻なかったのかな。決戦の間の方だよね。うん、で、まあ、さっきちょろっと使ってみたけど、この生ハゲみたいなね、あのプニの超ダメージみたいのはなかったかな。必殺技だけなのかな。うん、ダメージアップがあるって感じなんで、人魚レディの、うん、中より中パターンって感じなのかな。ただこっちの方が ZZ だからね、まあ実質人魚レディと同じぐらいの活躍なんじゃないかな。うん、ダメージダウンはね、残念ながら入らないんであれだし、最終決戦の間にはね、関係ないみたいなんで、うん、まあ残念だけどね。はい、一応3アカウントね、ちょうどね分かれてんだよね。メインアカウントはブルームーンはあるけどティーダインはないということで、はい、ポカポカの Z も1体しかないし、やっていきましょう。一応ね、おありがとう。まだ8でねのらりくらりやってるよいやー、テラノブいればいけるとも思うんだけどね。なんか、まあ別に、いいかっていう感じで。はい。やってます。あ、ごめん。次、おはじきかな。どうなんでしょう。13個でテラノブいればいけるような気も。355でいける？わかんないけど。うん、1回でね、50万ぐらい。ダブルで使って50万。うん、なんか355でいけるような気もするんだけど。なんかね、落ちないね。しかもあれが。漢方が落ちねえわ。うん、たまに落ちてほしいけどな。ただ、今回からご褒美の間もね、まあまあ、出るようになったんで。まあいいかな。じゃあやっていきましょう。10連だけ。力を感じるでうん、なんか Y ポイント配布があってからあんまり気のせいなのかしんないけど、ガシャ運がすげえ悪くなったんだよな。気のせいかな。なんかその前まですごい良かったんだけど。よいしょ。という感じでした。はい、じゃあ3番目のアカウントの方先行こうかな。まあ 0.8% だしな。はい、これ3番目のアカウントで、このアカウントはもう今回は貯めるイベントって感じだね。まあでも漢方一応13個あるんで、うんうん、まあ
まあまあって感じですね。一応このアカウントもブルームーンはあるのかな、うん、ブルームーンはあるんでね、はい、T ダインの今回回したいと思います。次のブルームーンの時は2番目のアカウントだけかな、回すのね。はい、じゃあ行きましょう。なんか本当、まあ慣れてしまえばね、本当ワイマネー集会とかしなくていいから、本当にスタートの日でしょ、ないのはね、みんな同じ条件だからねうん、なんかいい気がしますが、ちょっと頑張りがいがなくなっちゃったかな。これはまさか金が1個だな。本当になんかあの Y ポイント配布以来、お、来ちゃった、よくしょ、ダークアサシン、うん、お、おードルルー、ギニュー特選隊じゃねえや、なんだっけ、何特選隊だっけ、ドルルー、ドル、ドルルー悪くないんじゃなかったっけ、みんな揃って、最後いくよ、おりゃ、おお黒いジバニャ、やっぱりちょっとあれだな、妖怪学園前はちょっとドラゴンボールパクってたんで、あんまり正直好きじゃなかったなドルルーってなんだっけ、あーやっぱ攻撃力アップ、さらにデカプニだ、いいやつだけど技レベル上げらんねえや、もう残念ですね。犬特命隊だ、そうだ思い出した、はい、リーダーだったんだね、あ、リーダーのプーの妹か、はい、ということで、まあ結構いいね、使うね、技レベル上げられるんだったらいい妖怪ゲットでしたね。はい、じゃあそう、妖怪学園系のウォッチもね使えるしね、うん、女の子なんだ。 はい、じゃあ2番目のアカウントいきましょう。はい、これ2番目のアカウントで、これは7までいったかな、ただかなり漢方を落ちたアカウントで16個持ってます。アースマンはいるので火力さえあればいけるのかなっていう感じですね。で一応このアカウントはご覧の通り T ダインはいて、ただしブルームーンはいないっていうアカウントですね。なんで明日はこのアカウントだけガシャかな。うん、めっちゃ ZZ あるけどね、いい使いなんで本当にレベル70までいろいろ上げたいなと思いますね。T ラインはね、決戦の、まあ、敵へのダメージアップね、さっきも見た通りあれなんだけど、ポカポカだし、ね、この頃はあの TT 兄弟が流行ってた頃ですね。 TT 兄弟あんなに流行ってたのに2年前ですかね、あれね、もうめっきり見なくなっちゃいましたね。有吉の壁でもうやればいいのにな。はい。なんで、このアカウントはね、多分明日かな。ブルームーンの復刻、やりたいなと思ってます。なんか来るって誰か言ってたけど、T ダインだけなのかな、ちょっとそれ分かんないけど。はい。じゃあ、最後使って終わりにしましょう。ちょっとね、この、バイカッパーと色が被るんだけど、バイカッパーってほんとポカポカみたいな色してるよね。はい。じゃあ、行きましょう。ちょうどよく3体いるんで必殺技打てるかな。どっちが買うとね、さあ、さっきも言いましたが、特にこの国を消しても大きなダメージにはならないようですね。なんで特に必殺技はさすがに G 技使うと6万ダメージだから結構いいダメージですね。うん、全然超強力って感じで、フィーバーなしで G 技が全然種族効果もないのに6万当たるってことなんで、まあまあまあ中特攻らしい強さですね。
技レベルの低い人形レディと同じぐらいかな。一応技レベルはこの、4レベルぐらいでこんな感じなんでね、多分もともと持ってる方とかは結構技レベルマックスの方いらっしゃったらもうフィーバーでは10万当たるんじゃねえかなぐらいな感じで、周回はまあ技レベルマックスにするような方なってる方は周回で全然苦労してないと思うけどね。はい、でもまあダイナメージ当たるみたいなんで、ぜひね、どうなんでしょう、ポカポカ周回でやれば倒しやすくなるのかな、なんであれですけど、はい、頑張っていきたいと思う。意外にポカポカ悪くないですね、このアカウントね。はい、なんでゲットできた方はおめでとうございます。D ダインなかなか出ないね、 0.8% かって感じだけどね。はい、じゃあすいません、今回はこんな感じにします。 D ダインガシャでした。ラストチャンスでね、もうやっちゃおうかな本番このアカウントとサーバーかね。ちょっと土日逃したからなんかちょっとあれなんだけどね。はい、まあまあまあ、なんか気が向いたら頑張れればと思います。はい、じゃあすいません、最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。それではね、そろそろ次のイベント気になりますね。またお会いしましょう。さよなら、バイバイ。まだアニメ見てないんだよな、新しい妖怪ウォッチ。